音入ってますね。入ってます。はい、おはようございます。週刊の田中です。先週の土曜日で、村上ひとみさんの展覧会を終了いたしました。とにかく今回の展覧会の特徴は、皆さんずっと熱心にね滞在してご覧いただいてたことでした。1時間ぐらい見ていただくのはザラでしたね。でまたSNS 等でも結構熱心な論評を書いていただいてですね、彼女の世界観がちょっとなんていうか綺麗とか可愛いとかっていうことではなくて、やっぱ背景にこう物語性をちょっと豊かに含んでいるというところがですね、やっぱりずっと見てたくなる、秘密かなという気はいたしました。で今度ね、彼女はね、寺山修司の言葉という展覧会を、今週の金曜日から文化村、渋谷の文化村さんでやるんですが、そこにも1点だっけ1点出品します。寺山修司ってね、今の20代30代人は知らない人もいるかもしれないですけど、僕らの世代でももう寺山修司っていくつぐらいだかな、僕がまだいつくらいだかな、なんか割とだいぶ前に亡くなったと思うんですけどね、やっぱり実験演劇をずっとやってた人で、やっぱこういうその村上さんみたいなちょっとどっか、いろんなこう、ドロッとしたものがこう混じり合ってる世界っていうのを世界観を作った、元祖の一人と言ってもいいと思いますね。でそういう展覧会なんですけれども、こういうイラストレーターの人が多いのかな、イラストレーターのいろんな方が出品される予定だそうです。僕も見に行こうと思います。こっちの展覧会は16から22まで、ここも結構短いですよね、7日間だけですね。ということで、こちらの方でも、ご覧になっていただいたらいいのかなと思います。はい、それから週刊堂の、うちはこれからもどんどん展示していきます。10月終わって11月も2つ展覧会を予定しています。ぜひですね、これからもこの週刊堂のホームページ、このコンテンポラリーのホームページ、それから、うちはサイトが2つあって、こちらやはり週刊堂のページでも、いろんな展覧会の、お知らせをしていますので、ぜひご覧になってください。はい、ありがとうございました。